島へやってまいりました。タン半島の中にあるマヤ遺跡群を巡って感じたことはただ一つ、環境で自分は変われるということですね。マヤ遺跡は本当にジャングルの中にあります。このジャングルの中にいる動物、植物たちが本当に自分の意識に問いかけてくるみたいに、いろんな調和のエネルギーを感じました。こんなにいろんな多角的な方面から調和のエネルギーを感じたのは初めてです。つまり自分が環境を置く場所次第で自分の意識もガラッと変わってくるってことに気づいたんですね。自分で意識的に意識を変えていくことは大切ですが、自分の目の前の環境を変えてみるっていうこともとても大切だと感じた次第です。